はい、こんにちは、翔太です。ポケットモンスターソードシールドのシングランクマッチやってるんですけど、ついにね、8世代の、まあ、事実上の最終シーズンというかなりましたね。まあ、なんだかんだ言って8世代はね、僕にとってはちょっと思い出の深いというか、8世代しかまともにやってないから、まあ、あれなんだけど、シーズンもね30いくつまであって結構長かったから、前半ぐらいしか まともにできてないんだけど、それでもねちょっと寂しい部分とね、まあ、9世代が楽しみっていうところと、まあ、半々ぐらいなんですけど、まあ、最終シーズンもね多分一応やるはやると思います。選出決めるか、ランドフォーラッキーって投げてもいいけど、まあ、ラッキーフォーって割と投げてもいいんだよな。オーガー考えると、でダイナマで考えると、まあラッキーフォーって投げたいか。ランドロスどう見るかだね。ランドロスどう見るかなんだけど、まあ割とイベルかなと思ってるけどな。イベル4ラッキーでいいかな。ランドロスにランドロスはちょっと苦しすぎるし、こっちはね。で、なんか一応ね、今がこれシリーズ13で禁伝幻ルールをやってるんだけど、シリーズ14が一応なんか幻の11月以降シーズンも一応あるらしくて、なんかサービス終了までやり続けるらしいんだよね。で、禁伝2体の、いわゆるまあ GS ルールっていうか、それでやるらしいんだけど、なかなか、一応まあ続くは続くんだねっていう感じなんだけどさ、もし何かあってさ、8体をまたやりたいとかってなんかちょっと思った時にさ、戻ってくる場所がそれかよっていう話はあると思うんだよね。相手これスカーフじゃない、ダイマ切ってもいいけど、まあメガネだったら多分そのまま突っ込めないから、一回ラッキー引きかな。ダイマ切るしかないっしょ。で、なんかね、どうなんだろうね、シリーズ14をふざけてやる人もいるのかもしんないんだけど、雷に出すとめっちゃ安いな。これはまあとっととステロマッキに行っていいかな。弾でもないし、きついのはマーシャドウなんだけど、いる？いないね。これ無限大歩いてくるってことは、シリーズ14まあ11月のね18日に新作が出るので、まあ、そこまでの間やる人いるのかもしれないかなとかって思ってるんだけど、まあどうすかね。まあそれまでやってもいいっちゃいいか。でも近年みたいルールもな、いや、みんな真面目にやらないんですよ。そうなった時にさ、新ルールまでの間何するか問題は割とあると思ってて、そこはなかなかね。まあなんかあれかな、対戦動画じゃない、こう流行りのっていうか、なんか無難に再生数が稼げるさ、なんとかランキングとかそういうのが作っていくか、しょうもなニュース攻略チャンネルになっていくか。ちなみになんかこれイベル相手めっちゃ重く見えるけど、雑誌いないのかな。普通に赤で突っ込んでもいいんだけど、ダイマ切ってもよくて、雑誌いるんだったらまあ引きたいんだよね。だから相手出しいないんだったら、こうひっくり言うないから、まさに一回風突っ込むか。引いた。オーガなんだ。まあ、ステロと赤がどっちも入るのめっちゃでかくて、これ出しいないから、まあイベルで大負けって勝ちか。雨もなんか都合よく上がったから、大負け切るんじゃないかな。僕は堅くなに。ラッキー引くんだけど、僕ここ大魔切ってて、お互い切り合った時がちょっと微妙だと思うんだよね。大魔よく素で雷打ってきたな。まあ拾わせてくる。ここ無限大な相手にさ、釣りに行きたいんですよ。でもこれ毒入んないからな。で、大が削れてるから、このまま TOD してもいいか。ラッキーでかいから勝てるよね。ランドロス、
これちなみにピンチが訪れてて、剣舞かな、砲いらなかったな先週。いや、まあ、でもダシアン見せたら、まあさすがにイベル投げる以上は引き先ないとちょっと無理だったかな。ステロとか巻いてくるようだとすごく楽なんだけど、あーオッケー、超楽になった、スーパー楽になったね。まあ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 、しょうがないしょうがないしょうがない。ステロ巻いてでもどうするんだろう。ラッキーがめちゃくちゃ重い気するけどね。無限大が出てくる。これもちなみに、いや、やっぱこういうことやってる方がさ、しっくりくるよな。ポケモンシングルバトルはやっぱこれだろ、こうでなくちゃっていう気持ちだけどね。まあ、持ち物はさすがにヘドロと。ステロ巻かれたのまあまあめんどくさいけど、僕もまひってるから別に困んないんよな、こっから。でダイナーヒットミント満タンになるけど、大型ランドはステロ1回ずつで大川枠はくらってる。で、イベルがこれ、玉ダメしか入ってないから、さすがに勝ちか。まあ、歌っとくのが無難に強いかな。あー、コスパダイナーなんだ。これは、これ今、スーパーボール級のさ、あの、新シーズン始まったところからやってるから、多分、ルールを知らない人もいっぱいいるだろうからね。TOD、多分分かってないからと思うんだけど、コスパあるならでもこれでますます僕イベル引く理由なくなったから、大引いて吹き飛ばしに行ってもな、その後が続かないっしょ。適当なことするか。こっからやばい、フリートークタイム始まったわ。降参してくれ TOD。 まあ最後ランドが出てきてダイマックス切るんかな。僕は甘え続けとくのが正解だけど、問題はランドロスが出てきちゃった場合で、それを考えるとさすがに動けないな。なんか暇つぶしするしかなかったわ。これをチャンスと見て、いろいろなんかあれだね、8世代の思い出話でもしますか。今度さ、こういう動画撮ろうかなと思ってるのはさ、なんかルールランキングとか良さそうじゃ、楽しそうじゃない。ちょっと考えてみようと思ってるんだけどさ、一番おもろかったのなんだろうな。なんだかんだね、竜王戦ルールは僕勝ってた、1シーズン目は勝ってたから、あれはあれで良かったんだけど、まあルールとして面白かった、あ、でもまだそんな嫌じゃなかったかな。あ、でも冠ルールが多分一番おもろかった気はするんだよね。なんだかんだ言っても。なんだかんだ言っても冠ルール。いや、あれね、ウーラオス誰も受けれなくてさ、ハチマキ役ウーラオス。なんか最初はウーラオスみんなスカーフとか助けだったんだけど、途中からなんかハチマキ役ウーラオスになれば、全部破壊できるってことに気づいたやつがいて、みんな暗黒強打打ってきたんだよね。あれが、受ける方法がなかなかなくて辛かったんだけど、あと、水裏押すと、まあそれはでも受けループ使ってれば、まあそりゃ当然辛いよなっていう。水もね、あの第3打打ってくると土俵で見れなくなるっていう、そういうちょっとまずいことがあったんだけど、まあ、それぐらいはね、まあまあまあって感じなんだけど、俺でも TOD の終わり際僕気をつけないとダメだな。ステロはもう巻くことないからいいんだけど、あとなんだろうな、エースバーンが出た鎧の孤島ルールかなのエースバーンのリベラが解禁されたあたりとか、あの辺は確か僕ね、2070いくつとかで、ギリなんか2桁乗って喜んでた頃があったね。僕意外とね、2000って4回ぐらいしか超えてなくて、冠ルールと、各ルール最初の頃はなんか1回は2000取ろうみたいな目標があって、真面目にやりだしてから、そんな感じで頑張ってたんだけど、
全然そんなどっかでなしになったんだけどね、その話は。最初の頃はそんな話もあって、そういう気持ちがあって、初めて2000取ったのがなんだっけ、あれはエスバがまだリベロじゃなかった時かな。ドヒドイデとアーマーガードピクシーみたいな並びが流行った時だったから、序盤のルール全然思い出せないな、こう思うと。なんかもう最後の方のさ、禁伝とかさ、幻とかさ、禁伝2体が7ヶ月とかさ、そういうインパクトが強すぎてさ、全然思い出せなかったんだよね、初期の頃のルール。いてもいなくても変わんないじゃんみたいなさそれはザシアンと比べたらいてもいなくても変わんないでしょうよって話になっちゃうと思うんだけど、そんなこともあったな。あとシーズン1は TOD がなかったんで、確かそれもやりたかったんだけど、その頃はなんか全然育成とか間に合ってなくてみんななんか早みたいな思って普通眺めてたわ、クランクまで行きずに。あとね、あれだったね、レートが最初は公開されてなくて、ポケモンホームもなくて、見れなかった頃があったから、あの時確かね、なんか、当時は最終3桁って、レート2000になりうる、ポテンシャルを秘めてた頃があったんだけど、あ、秀樹たわ、いて。その当時はね、当時、今でこそさ、なんか50位ぐらいがボーダーになってる、2000ボーダーになってるか、信じられないと思うんだけど、昔ってね、あの300位とか500位とかが2000ボーダーだった頃があったんですよ。確かその頃ぐらいにね、なんか2シーズンぐらいはなんかまあまあな時があって、で後でレート確認できるようになって、おわって思ってみたら、なんか全然足りないねみたいな感じだったんで、ここ絶対動いてほしくないっす。全然足りなくて、1997とかあったっけ、なんかギリ2000届いてなくて、めちゃくちゃ悔しくてさ、それで確か絶対2000乗せるって決めたシーズンにニロム2000乗せて、あとミルクリダイマックス切ってきたね。あ、一応5回なのか、そのニロムを込みにすると。そのなんか初期の頃のわけわかんない、多分鎧のことはあったかなとかっていう頃、エースバンがまだリベロじゃなかったはずの頃と、エースバンがリベロになった時と、冠ルールと竜王戦ルールか。竜王戦ルール始まってからさ、近年もなんか1年以上さもうランクマッチに居座り続けてるけどさ、それはどうなんですかね、それでいいんですかね。歌ってとっとと引くか。相手これでダイマックスないから OK。 まあ勝ったんで、今季は適当な動画を量産し続けますか。あんまり、最終シーズンだからね、なんかやりたいんだけど、一生懸命やりたいなと思う反面、もうなんか二度とやりたくないなっていう気持ちもあったり、そんな感じですかね、じじ。まあ、1ヶ月、あと1ヶ月乗り切ろっか。お疲れ。